ポイントを狙いに行ってると思う。他の？うん、この地球上にはね、22個の得意点みたいなものがあって、それぞれをリフレクターが守ってるの。ここ星の宮は17番目の得意点。リフレクターは得意点の範囲内じゃないと力を発揮できないの。それじゃあ、もし私たちがいない時にあいつが来たら？それは大丈夫。ユズたちはある程度なら予測できてるから。不意打ちというのはまずありえない。そうなんだ。あのさ、私、ひな子、サラソ、すごいね、その力。なんだか魔法みたい。この姿、この力を使えば踊れるんだけどね。でもさっきのやつを、原種を全部倒せば願いが一つ叶えられるんだ。私の願いなんて決まってる。私はもう一度バレエを踊れるようになる。え？サラサの気持ちと向き合った時に思い出したんだ。怪我した直後の気持ち。バレエがない私なんて死んでるのと同じ。ひな子。だから私は戦う。原種を全部倒してまたステージに立つ。よくわからないけど、私も協力してあげる。サラさん、ありがとう。あなたのためじゃない。あくまで自分のためよ。ライバルがいないと張り合いがないもの。うん。ひなちゃん、私これからもなるよ、リフレクターに。またバレエをできるようになってエトワールになる。エトワール？フランス語で星って意味だよね。トップバレリーナのことをそういうの。私の夢。ひなちゃん、これからもよろしくね、ひなちゃん。うん。それにしても、リフレクター、反射するもの。何？ネーミングが気になる？ううん。今の私にはぴったりだ。ん？エトワールみたいに自ら輝くことはない。はあ、それにしても原種、あんなのがこの世界にいるなんて私にできるのかな。うん、やるしかない。もう一度あのステージに戻るために。だから、それで活動って具体的にどうするの？ひとまずは文化祭の準備をする前にみんなと仲良くなることかな。仲良く？いろんな人たちと交流すれば
それだけフラグメントと接する機会が増える。だからひなちゃんに実行委員になってもらおうと思ったの。そしたらお話しするきっかけになるから。なるほど、そういう理由だったんだね。うん、だからみんなとお話しよう。というわけでひなちゃん、フリスペの連絡先教えて。フリスペって何？ひなちゃん、やってないの？まさか、スマホも持ってない？いや、それは持ってるけど。よかった。じゃあインストールすれば問題ないね。ちょっと借りるね。あ、それでフリスペっていうのはね。なるほど、つまり SNS ってやつだね。ひなちゃん、もしかしてあまり詳しくない？というか機械系が苦手そうだよね。うるさい。これからの活動に必要そうなものいくつか登録しといたよ。
何かするかな。